さんおはようございます。今日昨日から雨なので、下がこう湿ってますので、今日の夜焚き火をしたいと思います。で、今から25年前に美瑛に越してきて、最初に作ったのはこのピットです。見てわかると思うんですけど、下に全部ブロック、コンクリートブロックを積んで、その上にこういう、またブロックを積んで、四隅に積んで、でいわゆる今歩道に使ってますよね。このグレーチングっていうのをたまたま業者さんからの方がもらったので、これをいくつだろう、3つか4つもらってですね、これをしてしばらくここで焚き火してました。ただここね、ちょっとしばらくやってたんですけど、周りに木があるのでちょっと安全がちょっと保てないなと思ったので、次に紹介しますけど、そっちに同じような形で、ファイヤーピットを移しました。で25年も暮らしてるとやっぱり近くにゴミ処理場あるんですけど、見えるところに。ただ家で出たゴミは基本的に、燃えるゴミ、北海道では燃やせるゴミっていう言い方しますけど、これがどうしても出ますので、例えばコーヒーの殻だとか野菜くずだとか紙、そういうものも含めてですね、ここで、20数年ここで燃やしてきました。これもですね、やっぱりこの2メートルぐらいで全体を30センチぐらいに掘って、そこにこの丸石を詰めて、その上に縁を立ち上げて、こんな形で作ってですね、これも20数年使ってます。で、僕は心配性なので、焚き火する時も周りに必ず水を置いてですね、消火するようにしてます。本当は完全に回せればそれでいいんでしょうけど、そうじゃないこともあるので、これでもう20数年使ってですね、これもそんなに、燃えかすがこの程度で今のところ済んでますね。20何年使っても。こんな感じで、北海道弁でいうところの燃やせるゴミはですね、ここで燃やしてます。で、3つ目のファイヤーピットいきます。9月もこの中旬過ぎるとこんな形で、いろんなキノコがですね、うち中に、できます。食べられるのはもうこの辺は食べられないでしょうけど、食べられる落葉キノコというのもですね取れるんですけど、最近僕はちょっともう73もなって面倒くさいのであまり取りに出ませんけど、いろんな形の食用あるいは食べられないものもこの辺で取れます。多分これ松林とかいろんなあるのでキノコは取れるんでしょうね。昨日雨降ったので、その雨の後だから余計に今日こんな感じで。これが今夜、焚き火予定の3つ目のピットです。これを、ここ10年ぐらいはほとんどこれですね。この方がいろいろ燃やせるので便利ですね。で、今日は夜は友人からもらった、大量の枝豆があるので、枝豆を実だけ取ってですね、鍋に入れてあるので、これ夜になったら茹でてみようと思ってます。こんな形で、ここは一番使いやすいのはやっぱり周りが広いので、火の用心ということもあります。それからあとこっち側に畑もあるしですね、比較的安全で、このファイヤーピットで一応今まで20数年何をやってきたかというとですね、一番やったのはやっぱりバーベキューですね。で、あと燻製作ったりですね、いろんなことやってきたんですが、もうこの73もなるとですね疲れちゃって、鉄の重たい10キロ20キロある鍋運ぶのも大変なので、最近はあんまり作んなくなりましたね。むしろ岩谷のコンロでですねジンギスカンやった方が楽かなっていう感じになりました。とりあえずここで、今夜は焚き火をして枝豆を茹でたいと思います。
皆さん、こんにちは。こんにちはと言いたいんですけどもう、今日は9月の9日、日曜日のもう6時なので、東京よりはちょっと同じかな、もう9月になっちゃうとな。でもこんな感じでもう6時です。で今日はですね、これでうちのこの今ちょっとうちの妻の足が映ったかもしれないですけど、昨日ですね、一昨日か、先一昨日か、録画でですね、枝豆をですね、大量にもらいました。持ってもらってきました。で、このですね、この鍋に入っているこの倍の量を昨日、一昨日半日かけてこういうふうにしてですね、昨日茹で食べたんですけど、まだこんなあるんです。この倍の量を昨日もらってきたわけです。で今日はこの結構大きいですよこれ。あと手はこれですから、この鍋をですね違った、この量の枝豆をうちのファイヤーピット、これファイヤーピット、うちファイヤーピットと名付けてますけど、ここでこの鍋で大鍋で茹でてみようと思ってます。でこれ結構お湯沸かすのに時間かかるのでちょっと時間かかると思いますけど、暗くなるまでにお湯が沸いて、そうですね、時間でいうと15分か30分ぐらい枝豆茹でなきゃいけないので、その間に一応今日はですね、うちも私たちもですね、ここに越してきてですね、かれこれもう25年ぐらい経ちますね。でこのファイヤーピットもですね一部壊れてますけど、こんな感じでずっと焚き火をしてですね、遊んでまいりました。これはもう分かると思うんですけど、向こうが旭川方面で日没です。でこれからここに火をつけてですね、お湯を沸かして、今日は来週も千葉に戻るので、焚き火兼枝豆茹でのですね、夕べというか焚き火会をですね、私と妻とで、妻は一応声だけ出演で顔は出ませんけど、でこのピットの上にあるものはですね、前日も紹介した桜のですね、桜の枝です。以上、そういうことで始めてみましょう。もうこの映ってないかもしれないけど、ここに鍋あって、さっき枝豆入れたので普段はっていうか、昔はここでいろんなことやったんですけども、この73本になるとですね、枝豆茹でるぐらいが関の山で、今日はこんな感じで、でも焚き火はちゃんと燃えてると思うので、こんな感じです。だから顔は見えないですよね、多分。なんとなく僕がこういるのは分かると思うんですけど、はい。でこれで今、時間がさっき6時ちょっと前だったけど6時半なので、あと15分ぐらいこれを茹でて、塩をまぶして、今晩の晩飯ってわけじゃないけど、です。でこんな感じでそうですね、20数年こんな焚き火やってきましたけど、いつなりで、やってですね、うちの妻もそのうち参加すると思うんですけど、はい、じゃあ。
ライトついたね。あと少しで、枝豆できると思うんですけど、結局焚き火っつってもうちの庭に転がってる枝を燃やしてるだけなんで、厳密に言うと薪を燃やしてるわけじゃありません。枝を、腐った木とか枝を燃やしてます。で着火はですね、紙じゃなくて、今日もそうですけど桜の皮、うちの祖父とかはなぜか知らないけどガンピって言ってましたね。僕その意味が分かんないんですけど、桜の皮で、火をつけてます。でそうするとマッチ1本でパシパシっと火がつくんです。こんな感じで焚き火やって、もうあと数分で、枝豆がもう完全にもう上がってますね。こんな感じです。今ちょっと妻がビール持ってきてくれたんで、ちょっと休みましょう。ビールの音したと思うんですけど、ついた。そういうわけで枝豆完成しましたんで今うちの妻が、ビデオ撮影してますけど、今日もお疲れ様でした。どうもありがとうね。返事はどういたしまして。どういたしまして。ということでうちの妻の一言で今日は終わりたいと思います。これね、知ってる方は知ってる、北海道限定で、セイコーマートで売ってるパーム、これいくらだっけケースね。これいくらだっけケースで。ちょっと覚えてないです4000円しないんですけど、これベルギービールなんですけど、これとても美味しいです。じゃあちょっと飲みます。いただきます。今日もどうも朝からお疲れ様でした。ありがとうございました。妻の提案ですけど、このライトオフのクロージングの方がいいんじゃないかってことで、さっきはちょっとライトついてたので、これで、クロージングいかがでしょうか。ごめんね、いろいろ注文してて。だからこうやって今日は9月の9日、BA 多分最後の焚き火になるので、こんな感じで終わろうかなと思ってますけど、これでしゅうちゃんあれだよね、エンディングテーマがブルーソンパレードが流れると、ちょっと長めのエンディングがいいな。お願いします。こっちの方がいいかな。こっちの要するにライトつかない方がね。